はい、ライバロリさんの家に行ったら、なんかくれたんですよ。微妙にこれ、封開いてんだよね。微妙に封開いてんだよな。こっちに至ってはなんか、半分以上、ないし。普通に、バロリくん家で、なんかいろいろやってたら、旦那さんこれいらないんであげますわ。だ これ、いろいろさ、ちょいちょいなんか、よくわかんないに入ってんだよな。これはドリームリーグだからわかるじゃん。これはスカイレジェンド。まあ、なぜ一パックこれがあるのか知らんけど、わかるやん。これ何？ これマジでわからん。いつのやつだ？マジさ、僕が生まれて間もない頃のやつじゃない。第4弾でしょ。どうしよう、これ開けよっかな。で、こっちはね、リミックスバウト、めっちゃあるんだよな。で、これなんかね、僕、彼がね、1パックだけ開けてるのを目撃したことがあるんですよ。なんか、グレートキャッチャーが足りないだかなんだかで。もうなんか、一回封開いてるからもう 取っといてもしょうがないんでね。なんか、内臓だけ引っこ抜くか。関係ないけど、まあ、なんかもうこの辺のカードさ、マジでなんだろう。この辺のパックか。XY じゃない、 SM 後期のパック、もうなんか、ボックス単位で3000円とかでカードショップによっては売られてるよね。まああれなんか、合法っていうか、なんか決まり的に大丈夫なのかという話は、まあありますけど、なんか出たわ。軽 銃マニアの SR。ああ、そう。なんか出ましたね。まあ人からもらったパックでも、まあサーチすることほど。サーチしてないですけどね、たまにね、な マジでなんか、お札関連のマジックしてる手品師の人みたいな言い分になりますけど、マジでたまにガチで信じる人いるんですよね。ドリームリーグか。これ何入ってましたっけ？なんかメインの SR とかもここに入ってたよな。関係ないけど、なんか昨日だか一昨日なんだっけ、ニンテンドーダイレクトあったじゃないですか。あれで、あ、そっか、キャラクターが、あ、これはまあ、そうか。あ、これはまあいいっすね。なんだっけ、そう、ニンテンドーダイレクトあったじゃないですか。あれでなんか、ソードシールドのその追加コンテンツだかなんだかで、また新しいストーリーと、そのなんだろ、今までリストラされてたと思われ、リストラされてた、まあ、ポケモンが、まあ、復活するみたいな。なんかそういうニュースありましたね。あれ、なんだろう、その時、みんなで、あ、バリいいね。そう、あれ、その時なんだろうな、ポケモンやってる人とかと一緒に見てたんですけど、まあなんかみんな喜んでたわ。マスダー！みんな喜んでたわ。まあでも、そうだな、ポケモンカードやってる身としては、割とどっちでもいいっすね。割とどっちでもいいかな。じゃあ、この絵、なんだろうな。ドリームリーグ多分半分15パックぐらいあるんだけど、これ SR 残ってんのかな？ SR 残してくれてたら、神だな。まあ、ポケカやってる身としては、まあ、割とどっちでも良かったりしますね。あ、ちなみにこのハガネールは、この怪獣マニアとね、合わせると、なんかいいデッキが組めるらしいですよ。僕組んだことないけど。だってなんか、もともとまあ、ポケモンカードってさ、まあ、月1発売されてたとしても、まあ、なんだろう、カード化できる枚数に条件があるし、それでいてなんかね、優遇されてるポケモン、されてないポケモン。まあ、それで言ったらなんか、しばらくカード化されてないポケモンもいるしね、僕の中だとローブシンとかしばらく見てないポケモンなんだけど、ポケモンカードの中だとね。まあ、そうだな。そういう意味ではまあ、なんか別にポケモンの数が増えようと、増えようが増えまいが、そのまあ、カード化されるカードって、カード化されるカード、されないカードはもう多分決まってるから、まあどっちでもいいかな。ああ、メイはね、いい。多分今この中だと、ああ、でもそうか、リリエのピッピ、リーピッピもまあ、そうか、まあ今割と熱いかもね。リリエのピッピ人形は僕 UR 持ってたけど、なんかあれがそのまあ強いと言われるようになる直前にカードラッシュで売っちゃったんだよな。まあそう、でもそうだな、でも、ポケモンのゲーム、まあ、あんまりね、そう、結局動画でやるとか言えてて、結局なんかポケモンカードをやってたり、まあちょっと別のことで忙しかったりしてね。まあなんか結局あんま動画で、そういう対戦実況みたいなのはまだやれてないんですけれど、まあでも今年の正月っていうか大晦日に、吉生くんと初めて対戦しましたね。吉生くん最近結構ね、ポケモンのランク待ち実況とかもやってる人なんで、
まあ普通になんか最近はポケモンがっつりやってるイメージあるんですけれど、うん、まあなんか勝ったり負けたりでしたね、うん、まあでも地味になんか勝てたりした試合が嬉しかったかな、うん、はいはいはい。まあドリームリーグは、うん、まあシルバリーとかメイが嬉しいかな。ソルルナとかはもう必要枚数持ってるんでね、欲しい人いたらあげます。キャラクターは地味に1枚しか出なかったな。てか SR 抜かれてんじゃん。あのね、リミックスバウトは多分、リミックスバウトはね、これ横でそう見てたんすけど、なんかまだね、多分 SR とか残ってるんだよな。これだとね、僕まだ一応明確に欲しいカードがあって、あのリザードンテールのスペシャルアート欲しいんですよね。 SR 枠でそこ出てくれたらマジで嬉しいな。あとはまあトレーナーズのサポートはなんだっけ、オーキドとローラースケーターか、リミックスバウト懐かしいな。これせっかくだからなんか1パック追加してさ、いやさすがにもう今、うん、シールド戦なんかでやらんかやる意味ないもんな、これでシールド戦とかとかっていうのあれだけど、いやまあ楽しみ方の一つとしてはありますけれど、まあなんていうか、そういうほら、あのもうシールド戦の大会とかねあるわけじゃないし、このパックで、まあそういう意味ではまあやる意味ないな。ビザテルのスペシャルアートだけまあ出たら、うん、マジで神ですね。うん、あとは、そうか、グレートキャッチャーがこのパックは出るからな。まあ、まだまだ全然開ける意味はあるっていうか、それで言うとまあ別にどのパックにも開ける意味はなくはないけどさ。ポケモンダンジョン、ポケモンダンジョンの新作も出るらしいじゃないですか。ポケモンダンジョンは僕、なんだっけ、時の探検隊を小学校だか中学校の、小学校の時かな、やってたんで、あれすげえ面白かったんで、まあ楽しみですね、純粋に。ああ、いい、溶接工のトレーナーズではめちゃくちゃいいじゃん。うん。素晴らしいね。そう、時の、なんで時の探検隊っていう名前か。アフィオネも最近まあ熱いカードではありますね。そう、ポケモンダンジョンはまあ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 楽しみではありますね。ありますね。あと、まあ、リアルっていうか、その、剣盾の、原作の剣盾の方で、あと、個人的に新しく追加されて嬉しかったポケモンは、ウルガモスが嬉しいかな。うん、僕、ウルガモスとモスのすごい好きなんで、ね。あとは、なんか、ゾロアとか、ルガルガン。ゾロアとルガルガンがなんかいたじゃん、うん、あれまた剣盾でもルガゾロパーティー組めるのかな。テテフとかもいたもんね。ああ、だから組めそうだな、そういう意味では。まあ、組んだところで強いかどうかという話はまた別だけどさ。てか、グレートキャッチャーないけど、グレートキャッチャーだけもしかしてサーチして抜かれた？いやなんかね、バロイ君がね、そう、1パックだけ開けてグレキャ出て、うん、なんか開封するのやめたのは見たんですよね。てか、このパックなんだろうな。このパックなんでくれたんだろう。単純に多分邪魔だったからっていうのもあったと思うんですけれど、その時ちょっと軽くね、なんかバロリ邸のなんか掃除的なことをしてて、うん、まあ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 。あ、ウィークガードもまあありですね。これなんだろう、給料かな。これあの、今までの原田バロリーチャンネルへの出演料ってこと。ああ、こんなにパックいっぱいもらえるなんて、ホワイト企業ですね。マジ、うん、高待遇だわ。やばいやばいやばい。なんか、グレートキャッチャーマジで一枚も見てない。このパック個人的にも欲しいの、リザテルのスペシャルアートを除いたらグレートキャッチャーぐらいなんだけどな。これのシールド戦でもらえるミュウツーのプロモカード、プロモか、SR とか HR、あれマジ、今のうちにお金ある人買い得だよな。あんなもんも値段下がるわけない。あ、すげえ、なんか、トレーナースリア2枚も入ってるんだね。あー、なんかこのパックはシールド戦やる上では結構強い箱だったかもね。あ、グレーキャー来たね。いい、ポケポケ。ありありあり。あとすごいなんか、関係ない話というよりは関係ない話なんですけれど、僕なんか一昨日2日か3日ぐらい前に、なんか、そう、最近ね、リアルでポケモンカードをやってくれる人が身の回りにいなくなっちゃったんで、いなくなっちゃったっていうか別に僕が会ってないだけなんだけど、うん、なんか最近はね、てかまあ普通に単純にオンライン対戦が楽しいから PTCGO の動画やってたんですけれど、なんかまあこれいけるべって思って、あの遊戯王のマリクサムネにしたら、なんか過去一動画の再生数伸びてなくてビビったんだけど。もしかしてさ、もう遊戯王って世代的に古いの？いや、なんか僕らのその感覚からすると考えられないんだよな。なんかあのマリクを知らない、あのマリクとかペガサスを知らない子がいるっていうのが。まあ自分がそうだな、別にまだ、じじいってわけでもないけど、ある程度年を取ってしまったっていうのをなんか、あれですごい痛感しましたね。いや、まあ単純にね、そうなんだろう、僕の動画を普段見てくれてる層と、あのね、そう、
僕がターゲットした層に食い違いがあっただけなのかもしれないけどね。まあ難しいですよね。YouTube ってね、うん、好きなことで生きていくとか言われてますけれど、結局まあなんだろう、うん、自分のやりたいことと、そう、再生数が伸びることって全く違いますからね。まあそれがね、運よくね、ベストマッチしてる人とかはすごい幸せに動画投稿生活送れるだろうけど、うん、まあな、そうだな、チャンネルとか再生数伸ばそうという気で、まあ YouTube をやるんだったら、ちょっとその辺は覚悟しなきゃっていうか、うん、まあ結構我慢しなきゃいけないところもあるかもしれないですね。だって僕なんかこうやってさ、ポケカの動画上げているよりさ、そう、この間なんかサブちゃん解説したんですけれどこのポケカの動画上げているよりなんかサブちゃんの方がなんだろうななんかエンゲージメントっていうか、その高評価率とかいいんだけど、お前ポケカやんなって言われてるのかなって思ってちょっとね傷ついたりしたんだけど、いやまあさすがにね、まあこっちはこっちで見てくれてる人がいるから、っていうか単純にポケカ楽しくて僕やってるところからね。あ、 HR ですね。あー惜しいな、これな、スペシャルアートだったらマジで嬉しかったですね。まあまあ別に HR も、うん、使わんでもないんで。ほい。あー、オキセティね、オキセティ。大木博士のセッティングも、まあなんか、最初出た時はすげえ、宇津木博士みたいなカード来たって思ったけど、思ったほど、なんか思ったほど、まあでも、あーいいよ、今日、グレキャーはね、グレキャー何枚やってもいいんで、一応あと2パックですね。マジでなんか、まあ、雑談動画みたいになったけど、まあいいか。はい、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 はい。まあ開けてみるか。はい、これもしかして1パックめっちゃ貴重なやつだったりする？なんか怖いな、そう思うと。まあまあいいか。いやいや。うん、まあね、こうやって記憶媒体に残すことで、はい、まあこのパックもね、はい、まあ、救われると、ああ、これ裏があれっすね。なんていうか、一応綺麗に開けるか。旧裏っていうんですかね。うん、はい。おー、すげえ。一番前に光ってるカードあるんだ。エリカの白竜。エリカって白竜使うの。これでもなんか昔やってたポケモンカード GB っていうゲームで見たことあるな。うん、この頃は、まあ、なんていうか、1進化して3エネで30、まあ、HB も少ないからな。まあ、はい。まあ、続きましたね。たけしのベロリンガ。なんか、ああ、まあ、エリカの不思議だねはわかる。お互いにサイドカード1枚ずつ取るかどうか相手プレイヤーに尋ねる。OK ならお互いにサイドを取って、OK でないならあなた山札からカード1枚引く。ああ、なんかまあ面白いカードですね。はい。たけしのマンキー、たけしのロコン、超能力。コインを3回投げて表が1枚なら山札からカード1枚引く。2枚なら相手に2周ダメージ。3枚なら相手の技を1つ選び、ああ、なるほどね。水タイプでありながら超タイプの ANA 要求っていうのは、まあなんかちょっとあれだね。謎の草。こいつは花粉を鬼のようにばらまく。ロケット弾。あまあ、ロケット弾の〇〇っていうカードが入ってるんやろうなぁとは思うけど。おー。なんか、怖っ怖ってか、なんか、あれだな。なんか、いや、なんでもない。なんか、うん。意識にすり込んでくる怖さがあるな、この顔。でも、技かっこいいぞ。ファイナルビーム。この力は、この力っていうの。このカードが相手の技によって気絶するとき一回だけ使えて、表なら、このカードを気絶させたポケモンに、水エネルギーの数かける20ダメージ。はぁ。悪いね。なんかこれじゃないけどさ、そのなんか初期のギャラドスはすごいなんか強かった覚えがあるな。このギャラドス初めて見た、マジで。悪いギャラドス。あ、この EV はな、なんかよく見ますね。ズバッティ。これもなんか見た覚えあるな。なるほど。はい、傷薬配合エネルギー。無色エネルギー1個として扱い、てか、なんかやっぱあれだな、ほんと初期の頃からポケモンカードのルールってほぼほぼもうマジ変わってないですね。うん、すごいな。もうなんだろうな、もうなんだろうな、そう、いろいろゲームシステムとか、こうテキストとかは徐々になんだろう、効率化されてったんだろうけど、結局根幹の部分っていうのはもう初期の時点で完成されてたんだな。付けたポケモンダメかも1個取り除けると。ああ、まあなんかこういうカードを今後普通に出てきてもおかしくなさそうっすね。
なんなら今出てるさ、なんだろう、特殊エネルギーとかも結局昔出てたカードの、まあなんだろう、オマージュみたいな、純粋に再録みたいなやつもあるし、悪いシャワーズ。はぁ。3エネ20ダメージってのは、まあなんていうか、やっぱ今ポケカやってる身からすると、1進化で 1P60 ってね、薄着で持ってこれてよ。薄着で持ってこれちまうよ。あー、まあなんていうか、うん、まあなんていうか、うん、まあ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 。このキャラドス、マジで怖いな。